リーフスプリングにも寿命があるっていうことをご存知でしょうか。例えば20年とか20万キロ走行したら、間違いなくへたりますよね。それだけじゃなくて、リーフスプリングが折れるっていうことが実は結構あるんです。リーフが折れて車検に通らないとか、リフトアップ用のリーフはあるけれどノーマル車高のまま乗りたいけど純正リーフがもうないとか、そういう意見がたくさんありましたので、この度モトレージではランドクルーザー70ショート用のほぼノーマル車高のリーフスプリングを新発売することにいたしました。ランドクルーザー77用も現在試作中で、間もなく製品化できると思います。長く何十年も乗れる車、そのような車に対する思い入れはしっかりありますので、モトレージでできることであればこれからもやっていきたいと思っております。そのモトレージをよろしくお願いいたします。